はい、皆さん、こんにちは、こんばんは。どうも、わさびです。前回は、権力を感じる建物が完成しました。おっと、誰か来たようだ。でですね、現在パート40で海底神殿を攻略するために、いろいろ準備しているのですが、海底神殿を攻略するのに、暗視のポーションを持っていきたいんですよ。それには、人参が必要じゃないですか。なので今回は、人参畑と、ついでにその他もろもろの畑も一緒に作っていきたいと思います。では、やっていきましょう。今回作っていく畑は、よくある 9×9 サイズの畑に、発射装置を設置して、簡単に収穫できるようにしたタイプのものです。マイクラ PE を個人的に遊んでいる時に、作ったことがあるもので、今回は、小麦畑のような大きいものは必要ないので、比較的簡単に作れるものにしてみました。まあ、まだ完成してないんですけどね。ということで、9×9 マスの枠組みができたので、その内側を、土で全て埋めていきます。9×9 の中心となる部分は、水を設置するので、1マス分は、埋めずにそのままにしておきます。それができたら、この畑の周囲に、ジャックオランタンを設置していきます。てか、葉っぱブロックに、そのままジャックオランタンって設置できないんですね。わさび、初めて知った。ということで、怒涛のハーフブロック作りをやって、畑の周囲に設置していきます。ハーフブロックが済んだら、ジャックオランタンを設置していきます。で、今回なぜこの位置にジャックオランタンを設置しているのかというと、周囲に柵を設置しないタイプの、フラットな畑にしたいなぁと思ったからです。本当は設置した方が、作物を収穫するときに飛び散らないので便利なんですが、よりフラットで、畑に自由に行き来ができ、かつ圧迫感がなくなるので、使いやすいかなって感じで、このタイプで作っていきます。周囲をジャックオランタンでぐるっと囲ったら、同じ感じの畑を合計4つ作っていきます。畑は、9×9 マスを1区画として、間を1マス空けて設置していきます。ということで、畑を4つ作るところまでカット。完成しました。9×9 マスの畑を4つ作って、その間を1マス空けて、ジャックオランタンを設置しました。設置ができたら、畑の中心に開けたくぼみに、水を設置していきます。水の設置ができたら、水の上にハーフブロックを設置して、水に落ちないようにしておきます。こうすることで、畑が便利になるし、水で収穫するときに便利なのでおすすめ。設置が完了したら、ジャックオランタンの上にハーフブロックを置いていきます。こうすることで、水で作物を回収するときに、水が流出しなくて済みます。また、普通ブロックではなく、ハーフブロックにすることで、畑でジャンプしにくくなるので、おすすめ。ハーフブロックを設置したら、ブロックを5つ積み上げて、発射装置を設置していきます。この発射装置の中に、水入りバケツを忘れない忘れない。これを、それぞれの畑に設置していきます。すでに設置してあるのは、すべて高さを間違ってます。高さは間違ったままでも問題ないのですが、このままだと種を植えるときに頭が引っかかって、使いにくくなるので、ハーフブロックの上は、高さ 2.5 マスに設定しました。高さ、大切。設置が完了したら、発射装置にスイッチを設置していきます。スイッチは、1箇所あれば良いのですが、どの方向からでも操作できるように、4面すべてに設置していきます。試しにスイッチを押してみるとこんな感じ。作物が植えてあれば、これで一気にアイテム化するので、収穫楽ちんです。では、残りのやつにも設置していきます。設置しました。これでどこでも稼働できるので、より便利。ここまでできたら、あとは畑の周囲に階段を設置して、畑を耕して、人参を植え、チェストを植え、白い粉をしたら完成です。白い粉で人参が成長したので、試しにスイッチオンヌ。おお、いい感じにアイテム化しましたね。ハーフブロックなので、アイテムが少し飛び散りますが、
その分柵を設置しなくていいので、個人的には、こっちの方がスコ。はい、ということで、人参が欲しいがために、今更ながら、簡単に作れる畑を作ってみました。人参の他には、ビートルートとジャガイモを植えています。これで、暗視のポーションを作ることができるので、海底神殿の攻略が楽になると思います。ということで、今回の動画は、ここまでにしたいと思います。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。ぜひ、チャンネル登録&高評価をよろしくお願いいたします。また、動画の感想などのコメントを残していっていただけると、わさびが喜びます。では、またねー。